Iris and that stupid boy murdered, and the stupid boy was in the video, so I think he was involved with it somehow, like he was going to kill her, and then there was a panda bear, or wait, no, a polar bear, and I don't know. And then that stupid girl knew something about the original murders with the eyeball thing, but it's the other eye, which is the eye that the main character has, so I think it's her mom. I think her mom has something to do with it, because the very, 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 very first brain thing we had, we saw some random dude and her mom dead on the floor, which was a memory. So why is her mom still alive? Or at least that's how it was explained to me, is that it was a memory. So let's continue. And it'll kind of show us here some repeats. So yeah, we went to investigate the warehouse, but there was a bunch of other places we needed to go. We needed to go to talk. Yeah, we needed to go to talk to. I want to go talk to. Which one is it? Sagan? I think that's the mom. And what's with their arm? でした。洋服を買いに行くときも、映画を見に行くときも、I don't believe a single word you say. 散歩するときも、近所のスーパーへ買い物に行くときも、よちよち歩きの頃は、私の指を一本だけ掴んで、手のひらが小さすぎて、それが二本になり、三本になり、ようやく手のひらが握れるようになって、やがて私の手を離れていきました。でも最近は腕を組むようになったんですよ。いつまでたっても。Clearly that's not. この部屋のあちこちに、あの赤ん坊の頃、このソファーから転がり落ちて大泣きしたこと、ビリビリに破かれた絵本のページ、窓ガラスに残されたクレヨンの跡、母の日に書いてくれた、また床の傷、欠けたお皿、テーブルの焦げ跡、クッションの絵に映るもののすべてに、あの子の思い出が。ひとみさん、私にできるのは事件を解決すること、何か手がかりになりそうなことをごぞ…こんなことが手がかりになるかどうかわかりませんが、構いません、教えてください。私、
前にこう言いましたよね。沖浦君の奥さん、翔子さんとは2回だけ会った。1度目は2人の結婚式で、2度目はほんの1月ほど前、場所は刑務所の面会人待合室だったんです。 Why were you there? 刑務所。実は以前親しくしていた知人が服役していて。 You're friends with the killer. それで私、年に何度か面会のためにその刑務所を訪れてるんです。そこで偶然翔子さんの姿を見かけて、向こうは気づかなかったみたいですけど、私の方は横顔を見てピンときました。沖浦君の奥さんだって。翔子さんも私と同じで受刑者の面会に来てたみたいでした。 Okay, maybe not her, but one of them does. その受刑者というのは、さあそこまでは話したわけではないですし。 Maybe the killer is Iris's father. どこの刑務所ですか？東京都の府中刑務所です。 That would make sense as to why she was saw it and why it was in her memories, but maybe she was too young to actually remember it. 刑務所？太田くんは私の教え子だったんです。彼が小学生の頃受け持ったことがあって、警察の方から伺いました。太田くんはイリスを助けようとして、何と言っていいのか、 This definitely has to do with the first thing. 言葉が見つかりません。失礼しました、こんなとき。では私はこれで。私どうしていいかわからないんです。あの子のことを思うと。 Could be revenge. 伊達さん、必ず犯人を捕まえてください。Revenge for the first person. 必ず。Either she's next, or she's has a big sequence that she is not fucking telling us. Why do I want to go home? I'm not sure, but let's go talk to his mom.I'm hoping we can go to all these places because there hasn't been a time. See, it just says Monday. あんたのせいだ。 What? 警察の人から聞いたよ。あんたがあのイリスって女を野放しにしたから。それで太田は事件に巻き込まれて。伊達、捜査の報告書を調べてみた。 Crazy lady. どうやら真由美は今朝早く太田の死体の身元確認をしたらしい。そうか。悪いけど帰ってくれないか。聞こえなかったのかい。出てけって言ってるんだよ。Hey, Baka lady.
shouldn't call her back as she just lost her son, but... 行こう。とても話ができそうな状態ではない。ああ、そうだな。I want to read all these people's brains. Maybe they weren't really her. Why? So why do I have such a crappy looking apartment building? Oh right, Mizuki. My refrigerator. Why do I have a... Why does she have a metal pipe? Love how it's the same, but she has one more.配信されていたんだし、ニュースでも大々的に報道されている。しかも国内だけではなく、世界中の各地で。3日前、水木は変わり果てた母親の姿を目撃した。2日前には父親の姿。そして今日の未明、2人の友達が惨殺されたことを、水木はもう限界だろう。まともな精神状態でいられるわけがない。ちょっと一人にしてもらえないかな。大丈夫か。うん。アイボー、アビスに連絡してカウンセラーをよこすよう頼んでくれないか。わかった。This isn't getting anywhere. All right, last place. I don't really know. 大丈夫？ん？ゆうべのことね。ああ、ゆうべっていうか、午前3時ぐらいのことだから。事件のことを知ってるのか。そりゃね、どのチャンネルをつけても報道特番ばっかりだし。死人みたいな顔。一杯飲んだら。俺が欲しいのは蒸留酒じゃない、情報なんだ。何か知らないか。そうね、ただの勘でいいか。聞かせてくれ。今回の事件、なんとなくだけど、熊倉組が絡んでるような気がする。But I don't think they did anything specifically. ほら、前に言ったでしょ。レンちゃんと熊倉組には関係があったって。レンちゃんの別れた奥さん、ナダム翔子も同じ。知ってると思うけど、彼女も熊倉組とつながってたみたいと。要するに、被害者のうち2人に。熊倉組との接点があった。 Yeah. だから事件にも熊倉組が関わってるんじゃないか。 I mean, maybe they did something like money or I don't know. 二人じゃなくて三人。三人？もしかしてイリスのことか。そっちじゃなくて少年の方。
夕べここに来て私が留守番を頼んだ。 What the fuck was he doing with them? さあ、松下食堂の太田君、彼の方には熊倉組との接点。 I guess he is pretty smart. こんな噂があるの知らないかしら。Why did they knock me out? Like, they together knocked me out. Why? Or, I guess... Oh, and she brought me here. So they clearly had an... I don't... Oh, right. That district that shut down. So, something to do with that.He probably caused the explosion. So he got all the land back. Kumakura 組はね、関連の不動産会社をいくつも持ってる。それぞれ独立した会社に見えるけど、裏で牛耳ってるのは熊倉組。今ここでは仮にそれらの不動産会社を経営連合って呼ぶことにするわね。その経営連合も瀬島と同じように買ってるのよ。川崎地区の土地を丸ごとごっそり。さて、ひとまず経営連合の話は置いといて、瀬川崎地区カジノタウン化計画って聞いたことあるでしょ。この計画を最初に立案した人物こそが、何を隠そう瀬島なのよ。私は生まれも育ちも川崎です。かつての川崎の風景を、大地を、私は心から愛していました。ところが今の川崎はどうでしょう。テレビで惨状を見るにつけ、私の心は切り刻まれるように痛むのです。私は何としてでも川崎地区を復興させたい。そのための足がかりとしてカジノタウン化計画が必要なのです。その後の瀬島の動きは早かったわ。関係各局に根回しした上で、関連法案を国会に、法案は速やかに可決され、政府主導の下で計画は推進されることになった。かくして川崎地区の除染作業は急ピッチで進められることになった。現時点ではまだ正式には立ち入り禁止の指定は解除されていない。だが除染自体はほぼ終わり、今は人体に影響のないレベルにまで汚染濃度は下がっている。今後計画が順調に進めば、川崎地区の土地の価格が急騰するのは間違いない。 See, so he still could have had something to do with that because he got he did net zero, but now it's going to net. 経営連合が二束三文で手に入れた土地がね、政治も同じ。うまくいけば、たった10億で買い戻した自分の土地が、将来的には数十倍の価値を生み込む。結果的には。両者とも濡れ。だから噂ではこんな風に言われてる。化学工場は実は事故で爆発したんじゃなくて、首謀者は瀬島と熊倉組。でも証拠はないのよね。ただの噂話だと一蹴されてしまえばそれまでよ。で、何の話だったっけ。太田と熊倉組の関係についてだ。ああ、そうそう。太田君の家、松下食堂って川崎地区の近くにあるそうじゃない。爆発事故の影響、もろに受けたと思うよね。客足は途絶えて、売り上げは減り。今はもう潰れちゃってたとしても、oh, that's why the calendar and clock stopped. だとすると、大田君はきっと恨んでるはず。事故を起こした人間は、それが故意に起こされたものだとするなら、なおさら。
というわけで、太田君と熊倉組、怨恨の線でつながってるんじゃないかって思ったのね。Okay, but I just... I don't know, I don't know. Why he knocked me out, I don't know. ママ、ありがとう。今の話が事件の解明につながるかどうかは分からないな。無駄だったかしら？ No, it was good. そんなことはない。参考になったよ。そう。少しでも役に立てばいいんだけど。じゃあ俺はこれで。またいつでも来て。限らないだろう。まあそうだが。I mean, all her shit is here. なんだよ。この方が話しやすいんじゃないかと思ってな。何を話すっていうんだ。捜査のまとめとか。まとめって言ったって、特にこれといった収穫も。あるだろ。89号のことだよ。気になったからいろいろと調べてみたんだ。Thank God. I think there's a relationship between 89 and the mom. 接点があるのかどうかもわからない。ただ、瞳が一月ほど前。府中刑務所の面会人待合室で翔子の姿を見かけたと、そう言っただけだ。翔子が会おうとしていた人物が89号であるという確証はない。何しろ府中刑務所には2000人近くの受刑者がいるんだからな。だが89号は翔子の名前を。すると両者には面識があったと考える方が自然じゃないか。He could have just known her by name. I mean, especially if he was in shady distance. 言うまでもないが、複数の人間を殺した殺人鬼だ。Assassin means he gets paid for it. 現在の府中刑務所にて、無期懲収監されたのは6年前。ピューターが言ってたな。彼は4件目の殺人を終えた後、警察によって逮捕されました。それは…わからない。戸籍に登録されていない人物なんだよ。外国人の可能性もあるが、国籍は不明。ただ、日本語を流暢に話すことから、日本で生まれ育ったらしいことだけはわかっている。ピュータは言っていた。初代のサイクロプスは2人いると。Oh, right. The Thunder and the... そのうちの1人は、熊倉組の元組長、熊倉ローハン。だが、ローハンは1年前、ビルから飛び降りて自殺を。Did he? 残るは1人。服役中の89号ということになるわけだ。I think we need to go to the prison. 89号に今回の犯行は不可能。一連の事件が発生したとき、奴は刑務所の中にいた。ふむ。しかしながら、事件とは何の関係もないと断言することもできない。俺は、七海翔子を殺した犯人を知っている。あの言葉が確かなら、89号は何らかの形で事件に関与しているという可能性も。 I think it's more that it's just related to it. 相棒、89号に会いに行こう。わかった。だが、わざわざこちらから出向いていく必要もないだろう。89号の方を呼び寄せるんだ。Why?
どのみちシンクすることになるんだったら、そっちの方が効率がいい。That would be good. 手配して任せとけ。Is she dead? He made such a grand gesture of showing it. Ooh. Is that the guy in the vision? Is that the guy in the vision? If that's the guy in the vision, then that's 100% the wife or husband. Oh, it is! That is totally him. All right, connection made.That is Iris's dad. わざわざ来てもらってすまない。いくつか聞かせてもらいたいことがあってな。協力してもらえると助かる。89号。That's not your name. 本名を聞いてる。さあ。そんなもん忘れちまった。He won't say it because it would be, it would really. まあ、一応知ってるってことになるのかね。今から一月ほど前、翔子は受刑者と面会するために府中刑務所を訪れている。相手はお前か。まあ、確かに俺だ。何を話した？特に何も。嘘をつくな。ところが嘘じゃねえんだな。奴は話をするために俺んとこに来たわけじゃねえんだよ。じゃあ何のために？会うためだ。会う？奴はただ俺に会いたかっただけなんだ。だいぶ昔のことになる。具体的に何年前とかそこまでは覚えちゃいねえ。お前らの関係は？肉体関係。冗談だよ。ビジネスパートナーみたいなもんだ。ブルキナファソ。ブルキナファソとは西アフリカに位置する人口1700万人ほどの共和制国家だ。くだらん冗談に付き合ってる暇はない。ああ、そう、俺は6年前の事件の犯人、サイクロプスのうちの一人だ。わかった。それじゃあそろそろ本題に入ろうか。2日前、お前は捜査本部に電話をかけてこう言った。名波翔子を殺した犯人を知ってると。うん。誰だそいつは。おいおい、ちょっと待てよ。まだ取引は成立しちゃいないぜ。本当に釈放してくれんだろうな。約束しよう。What? わかった。だが、そいつが誰なのかを伝えるには前置きが必要だ。少し長くなるが構わないか。時間ならたっぷりとある。それじゃあ始めよう。これは一人の哀れな殺し屋の話だ。昔々あるところに正義感にあふれる一人の刑事がいた。ここでは仮に F と呼ぶことにしよう。F は世の中にはびこる悪という悪がことごとく許せなかった。F には親も兄弟もおらず、生まれた時から施設で育った。その施設で来る日も来る日も虐待を受け、その反動みたいなもんで、F はこの世に存在する全ての悪事を憎むようになったんだ。ある時 F は追跡していた一人の凶悪犯を
港の隅へと追い詰めた。そいつは連続浮上暴行殺人の容疑で指名手配されていた。ああ、もう分かったよ。このナイフを捨てればいいんでしょ。ほい。というわけで、その銃、下ろしてくれるかな。大丈夫だよ。他には何も持ってないから。おとなしく逮捕されてあげるって。知ってると思うけど、僕には入院歴があってね。しばらく特殊な病院でお世話になったことがあるんだ。だから、捕まっても全然平気なんだよ。どうせまた、すぐに出てこられるし。ああ、今度はどんなことして遊ぼっかな。考えるだけで、今からワクワク。He deserves to get shot, right? An asshole. 犯人は完全に丸腰だった。にもかかわらず、F が刑務所にぶち込まれることはなかった。一応裁判にはなったが、正当防衛が認められて無罪に。もしも真相が発覚したら、警察の不祥事ということで大変な騒ぎになる。そのことを恐れた上層部の連中が証拠を捏造するよう所轄の人間たちに指示したんだ。結局 F は懲戒免職や停職といった処罰を受けることもなく、しばらくしてから何事もなかったかのように現場に復帰した。それが F にとっての一つの転機となった。これまで F を押さえつけていた理性のタガが外れちまったんだ。 F は次から次へと不義を働く者たちに対して天誅を下していった。 F は一人の暗殺者となった。雇い主も依頼人もいないスタンドアローンの暗殺者。強いて言うなら、クライアントは自分自身だった。F は自分の中の信念に基づき、悪とみなした者たちに対して恣意的な制裁を加えていった。しかしそれも長くは続かなかった。ある時 F は一人の極悪人 X を処分した。そいつは罪のない老人を騙して殺害し、狡猾なテクニックを使って遺産を巻き上げていた。だがその男 X の死を快く思わない人物がいた。当時の熊倉組の組長、熊倉ローハンだ。殺された X は熊倉組の幹部だったんだ。ローハンは部下に命じて犯人を突き止め、 F を速やかに拘束した。少し調べさせてもらったよ。分かってるだけで18人クズどもを片付けたようだな。ところがどういうわけか、刑事事件として立件されたものは一つもない。いずれも自殺か事故死、あるいは突発的な病死として処理されている。大した腕だ。恐れ入ったよ。どうだ、我々の元で働いてみないか。もちろんお前にはノーという権利がある。だがそれはお前にとっての最後の言葉になるだろう。秘密がバレてしまった以上、 F にはどうすることもできなかった。たとえうまくこの場を切り抜けたとしても、先に待っているのは終わりのない逃亡生活だ。F はローハンの言葉に従うしかなかった。かくして F の自由気ままな暗殺活動は終わりを告げることになった。F は熊倉組専属の殺し屋となり、ローハンから直々にコードネームを授かった。その名はファルコ。猛禽類のハヤブサを意味する言葉だった。
ファルコは警察官を辞めたわけではなかった。昼は実直の刑事として働きながら、夜は組織の命令に従って暗殺を繰り返す日々。これまでの中陸とは異なり、そこに大義はなかった。相手が何者かも分からず、ただ言われるがままに、ファルコは次々とターゲットを始末していった。ファルコの心がすさみ果てるまでに、そう時間はかからなかった。やがて時が経ち、数年前、心身ともに疲れ果てていたファルコは裏の仕事で大きなヘマをやらかした。狙っていた獲物を仕留め損ねて腹に銃弾を浴びたのだ。どうにか現場を離れることはできたものの、近くの神社まで逃げ延びたところでファルコはついに力尽きた。もう立ち上がる気力も残されていない。社殿の脇に背中を預け、ファルコは思わずうめき声を漏らした。その時だった。ぼんやりと霞んだ視界の中に佇む女の姿を見つけた。おそらく助けを呼ぼうと思ったんだろう。女は慌てて携帯を取り出し、画面の操作を始めた。と同時にファルコの耳に足音が届いた。複数の人間が駆け寄ってくる足音。追っ手が自分を探してるんだとすぐに分かった。ファルコはその場をやり過ごすべく、女の体を引き寄せると、いきなり唇に、それがファルコと女との出会いだった。女は学校の教師をしていた。自分の住む世界とはかけ離れた職業。彼女と話をしていると、仕事のことは全て忘れることができた。彼女はファルコと日常的な世界をつなぐ唯一の接点だった。それから何度か逢瀬を重ねるうちに、いつしかファルコの中に温かな感情が芽生え始めた。女の笑顔や優しい言葉は、乾ききったファルコの心に潤いを与えた。気がつくと、ファルコはかつての自分を取り戻していた。これからは彼女のために生きよう。ファルコはそう固く胸に誓った。なるほど、足を洗いたいか。お前には随分と世話になった。いいだろう、好きにするといい。ただし条件がある。最後に一つだけやってもらいたい仕事があるんだ。何、大したことじゃない。ある女とそいつの娘、二人を片付けてくれればそれでいい。どうだ、簡単だろう。そう言ってローハンが見せた写真には、一組の親子が写っていた。一人はファルコが神社で出会った教師の女、そしてもう一人は当時12歳になったばかりの彼女の娘だった。なぜ、どうして二人が。 Alright, I really gotta go, so we're gonna have to continue this later. I know it's right in the middle of the story. I'll edit it together. And yoga. Daisetsu. Or maybe we can just start from the beginning of the story.